はいどうもしんです。本日もアークサバイバルアセンディットをやっていきます。本日はですね、ロストコロニー超便利新アイテム徹底解説をお送りいたします。アークサバイバルアセンディットにオリジナルストーリーマップロストコロニーが実装されました。これに伴い数多くの便利なアイテムたちが新規追加されておりますので、今回はそちらを一つ一つ詳しくご紹介していければと思います。ロストコロニー攻略の必須アイテムであったり、他のマップでも非常に便利なアイテムたちが多くございますので、ぜひ最後までご覧いただければと思います。普段ですね、アークについてトラップ動画、建築動画、冒険動画、ニュース速報的な情報発信であったり、チュートリアル、アークストーリーなど、アークを楽しむコンテンツをご紹介しております。ちょっとでも面白かったよとか、役に立ったよとかございましたら、ぜひ高評価、チャンネル登録よろしくお願いいたします。では本編どうぞ。それではまずサバイバーが装備するアイテムから順番にご紹介していこうかと思います。まずは防具。こちらはまだ翻訳されてないですが、アーキテックスカウト装備。こちらは簡単に言えば毛皮装備の一種ということになるんですが、作成は毛皮と同じ作業台での作成となりまして、必要数は各装備によって違います。毛皮装備と比べてみますと、例えば頭の装備などに関しては体感、耐熱、耐久に関しては同じ数値となっております。防御力だけ少し落ちると、原始の段階で毛皮装備が40に対してアーキテックスカウトは30になってます。必要数も少し違うものにはなってます。アーキテックスカウトの装備に関しては通常の毛皮と違い2つ能力がついています。1つは装備をしている場合徐々に体温が回復できるというものになってます。もう1つ、アーキテックスカウトの装備をフル装備している場合、走った際のスタミナ消費を抑えることができます。これに関しては4つ装備の状態だとつきません。あくまで5つすべてフル装備して初めてつく能力になっておりますので、ご注意いただければと思います。ちなみに頭装備も出すとこういった見た目になっております。頭装備以外はかっこいいですね。続きまして、ホロデコイグレネード。レベル51で覚えれまして、制作は1000番となります。必要素材はこちら。能力として投げると着弾時にサバイバーのホログラムを映し出すグレネード。体内の野生生物と騎乗していないテーム生物に関しては短時間プレイヤーの代わりにホログラムを攻撃するというものになってます。通常のグレネードのように装備して投げるとすると、このようにホログラムが出まして野生生物などのヘイトを買ってくれるというものになってます。 PVE の主な利用としては、騎乗解除されて狙われないようにヘイトを買ってもらったりですね、あとはテイムの時の一時的な注意そらしなどにも利用可能かと思われます。一応誘導とかにも可能ですかね。コスト的になかなかあるので、あまり多用というところでは難しいかもしれないですが、テイムでの誘導が苦手とかですね、一時的に注意をそっちにそらしてその間に起こってしまうとかですね、いろいろ使い道があるかと思いますので、ぜひ研究してみるのも面白いかもしれません。続いてクロスボウにセミオート式が追加されました。レベル58で覚えれまして、作成は1000番となります。必要素材はこちら。装備するとこのようになりまして、リロードもこういう感じになってます。見た目こんな感じですね。見た目も結構かっこいいです。ちなみに基本装填は10発です。装備できる矢なんですが、このように通常の石の矢、麻酔矢、火矢だけではなくて、金属の矢、そして銛も装備することが可能です。ちなみにグラップリングフック装備はできるんですが、
グラップリングフックに関しては一発だけです。通常のクロスボウと変わりません。それ以外は全て10発ずつ装填することが可能です。麻酔盛りも10発装填可能です。この頻度で10発まで撃つことができるので、だいぶ効率は上がります。ただしですね、ダメージ力に関しては通常のクロスボウと同じです。単純に連発ができるようになったのと、通常の矢とプラスで金属の矢などを装備できることになったので、金属の矢を使うと火力を上げることも可能です。あとはハープンランチャーを使わなくても森関係を撃てるようになっているので、水中での利用としても便利になります。ここが通常のクロスボウとの違いですね。連射ができる分火力は変わらないんですが、DPS が上がるというものになってます。続いてテックスピア。これはテックエングラムになってます。製作はもちろんテックレプリケーター。必要数はこちら。これはかなり面白いアイテムになっておりまして、様々な攻撃モードを備えた高度な武器となってます。連撃、ブロック、回避、投げ、テレポート、いろいろと面白いことになっておりますので、見ていきましょう。まずは装備。段階的な起動エフェクトがあります。見た目こんな感じ。これだけでも十分かっこいいですね。通常の近接攻撃。連打するとこの3連撃を繰り出します。右クリックと左クリックで投げれるようになりまして、投げることができます。これは別のギミックがありますので、後ほどやりますね。右クリックで攻撃をブロックすることも可能です。さらにはシフトと右で弾くっていう効果もありますので、敵からの攻撃弾くこともできます。通常のスタミナとは別で下にゲージがありまして、これによりこのように回避ですね。向いている方向にダッシュするというのもあります。そして投稿モードで投げていただくと、右クリックを押すとそこにテレポートします。空中でグランドスラムという攻撃をすることも可能です。貯めると投稿距離も伸びますが、高所にテレポートかけることも可能ではあります。ここちょっと高すぎますけど、ちょっとした段差ならこれで乗り越えることも可能だと思います。ロストコロニーですね。恐竜ではなくサバイバーでないとダメージを与えれない生物っていうのもいますので、ここはですね、有効的にご活用いただければと思います。エングラム手に入れてからになっちゃいますが、これはかなり面白い装備になっておりますので、ぜひ手に入れていただければと思います。かっこいいですしね。サバイバーの装備品としてテンプレートハンマーというものがあるんですが、これに関してはですね、ちょっと要素が多すぎるので別途ご紹介させていただこうかと思います。少し先になるかと思いますので、詳しくはですね、青のスピノサウルスさんであったり解説されている方いらっしゃいますので、ぜひそちらの動画もご確認いただければと思います。続いて、今回の目玉アイテムの一つといえる医療スタンドについて。作成は作業台となりまして、必要アイテムに血液パックが入ります。血液パックはレベル6で覚えられるこの血液抽出用注射器を作っていただいて、使用するとサバイバーから血を抜いて血液パックを1個体力を消費しながら作成することが可能です。大量に集めるのは結構大変なんですが、4つぐらいだとすぐ集めれるかと思います。これをですね、生物に接続すると、麻酔薬、興奮剤使用、血液パック生成使用ができるというものになってます。実際見ていきますね。設置すると見た目はこういうものになっておりまして、これ建築物じゃなくて普通に大地でも設置が可能です。インベントリーと使用範囲というものが存在しておりまして、この範囲内の生物に当てることが可能です。通常アクセスしていただくと、このようにどのキャラクターに何をするかという部分が出てきます。これは先ほどのエリア内にいる他の生物たちということになります。選べる能力が生物を気絶させる、そして目覚めさせる、生物を回復、
そして血液パックを作成とあります。まず拠点ですることとしては、生物を回復と血液パックを作成ができます。今まで血液パックに関してはサバイバーの血を抜いて作成をしてテイムであったりサバイバーの回復に使うというものになっていたんですが、これを使っていただくとテイムしている生物、ペットからですね、血を抜くことが可能です。設定をするとこのようにですね、体のどっかに注射器が刺さってこの状態で血を抜いていくというものになってます。セレクト見ていただくと残りの体力とかが表示されまして、インベントリーに血液パックが溜まります。結構なスピード溜まっていきます。あら不思議、簡単に血液パックが手に入れることができます。これはやばいです。おそらくジェネシスを経験した人たちでは歓喜の声が上がるアイテムになるんですが、デスモーダスのテームでも使うことになりますし、ロストコロニー後ほど出てきますが結構使うことになりますので、ありがたいものになります。ただしですね、これ注意しないといけないのは恐竜の体力が減っていきます。そしてこれに関してはですね、死んでしまう可能性がありますので、死ぬ前に止めるという機能はついておりませんので、観察してある程度経ったらちゃんと止めないとですね、お亡くなりになってしまう可能性がありますので、ご注意いただければと思います。止める場合はですね、この画面の読めないですが、これを押していただくと止まります。逆に生物を回復、インベントリーに血液パックを入れた状態で配置しておけばですね、このように体力回復してくれます。しかも結構なスピードで。ただし血液パックも消費していきますので、ここもご注意いただければと思います。これが拠点で使う上での利用になってくるかと思います。ちなみに1台で複数のことをするっていうことはできないのでご注意ください。続いて残り2つの能力なんですが、基本的にテイムで使います。このように昏睡をさせた場合ですね、通常はインベントリーにアクセスをしてナルコベリーや麻酔薬を入れたり、何かしくじった場合にスティムベリーや興奮剤で放置でもあると思うんですが、起こしたりっていうことが起こると思います。この場合ですね、近くにこのように設置をしていただいて、こちらに昏睡をさせることが多いと思うので、まずは麻酔薬、これナルコベリーだと機能しないのでご注意ください。そしてさっきと同じように気絶させるにしてヒラコレオ、ここに眠らした生物であれば出てきますので配置、これでさっきと同じように注射器が刺されまして定期的に麻酔を投入してくれるというものになってます。ある程度減ってから消費しますのでね。逆に興奮剤を入れておいて目覚めさせるで選ぶと差し込んで起こしにかかるというものになってます。常時自動で起こしてくれますので、起きた後攻撃される可能性はあるんですが、起こすという意味ではかなり便利になるかと思います。かなりのスピードで気絶値落としてくれますので、かなり有効的になります。もう一回気絶にしてみると、このように麻酔薬を投入してくれるというものになってますので、麻酔薬ちょっと多めにですね、必要数入れといていただいて、麻酔管理をこの子に任せることができるというものになってます。他に野生生物いる場合はちょっと注意しないといけないですが、本来は近くで麻酔薬入れる段階まで待ってから肉を集めに行ってたっていう部分に関してもですね、この子に任せることができるというものになってます。ちなみに体力減ってないんであれなんですが、回復させるという手段もあります。ただ眠らしてからなんで、あんまりこれを使う機会はないかと思います。なんでかなり麻酔無駄に消費したりとかもないですし、ナルコベリーで自分みたいにやってる人は麻酔薬を使うことにはなってしまうところはあるんですが、かなり気絶値の管理は楽になってくると思います。野生に壊されてしまったりっていうところは出てくる可能性があるんで、場所によって信頼できるかというところは出てくるかもしれないですが、トラップ内とかでしたら比較的安全かと思いますので、任せて早々に肉集めに出かけたりっていうことも可能ではあります。
必要数麻酔ぶち込んで肉探しに行って見つからなかった起きちゃうっていうことも防げますんで、かなり便利に使えるかと思います。続いて建築系のアイテムになっていきます。まずはロストコロニーの電飾。レベル48で獲得できまして、1000番での作成となります。必要素材がこちら。通常のライトと一緒ですね。設置としてはいつも通り R ボタンで種類を切り替えることができまして、地面、天井、壁、床となっております。見た目がこんな感じ。街灯タイプですね。天井からぶら下げるタイプ。壁につけるタイプ。あと卓上とかのタイプ。なかなかデーモンな作りになってますね。続いて、レベル60で覚えるペットディスプレイ。これはサバイバーの手で作成が可能でして、必要素材もそんなに重くないんですが、割と優秀な能力を持っています。見た目だけではありません。肩に乗せるペット、テイムした小型生物、コンパニオンを飾るのに最適。ここにいる間、時間の経過とともに体力と経験値が得れる。ストベットタイプがあるというものになってまして、飾るだけではなくてですね、体力と経験値も得れるようになってます。要するに、ポットに直しているのと同じようなイメージだと思っていただければと思いますが、そのままポットがなくても飾っておくことができますし、自動的に維持もしてくれるということになります。経験値を得ることもできるというものになってますね。切り替えとしては5種類ありまして、これもですね、R ボタンで切り替えていくタイプになっております。一つだけちょっと特殊なやつがあるので、順番に見ていきますね。このように巣になっているタイプの3段タイプ、地面に置くタイプ。で、壁掛け。そしてベッドになっている地面に置くタイプと壁掛け。地面に置くタイプは3つ設置できるんですが、壁掛けタイプは1つのみ設置になってますのでご注意ください。置ける生物なんですが、このようにアフリカマイマイなども飾ることが可能です。あとはドードーとかうんころくんとか肩乗せであるトビネズミとかシャイニホーンとか高原生物ですね。あと猫とか肩乗せ系もカイルクペンギンなども乗せることが可能です。ただしですね、小型生物ですが、オビラプトルぐらいまで行くと乗せれなくなっているのでご注意ください。ちなみになんですが、これ乗せてる間ですね、インベントリーにアクセスすることはできません。うんころくんのような糞を集めるとかいう能力もあったりするんですが、糞を集めることはできません。乗せた後に糞を捨てても拾ってはくれません。あくまで飾って維持しているので、ポットに入れているのと同じようなイメージだと思っていただければと思います。すぐ取り出せるっていう部分と、ちょっと試してないですが、おそらくポットに入れた時のリセット部分とかはかからないかと思います。直接見て持ってるやつをそのままピックアップすることもできますし、このまま近くにいる状態でアクセスしていただくと乗せれる生物が出てきますので、これで配置としていただくと乗せることができます。乗っている状態で長押ししていただくと、どこの生物をアクセスするかっていうのもありますし、あと回転とかも一応できますんでね、お好みの角度で設置することも可能です。撫でるとこういう感じで動いてくれます。この辺はベッドタイプも見た目が違うだけで基本的には一緒です。普通に剥製とかではないんでちゃんと動くんでね、生物にはよりますが、いろいろ動作たまにしてくれます。それとは別にですね、もう一つコンパニオンベッドっていうのがあります。これに関してはですね、他とは違って範囲が存在します。結構広範囲ではあるんですけどね。これに関してはコンパニオンのみの設置になっておりまして、例えばベールウィンとかですね、コンパニオンモードにしますと、範囲内に来るとベッドの方で休んでくれます。拠点内ですね、ずっと付き従ってっていうことではなくて、ここで休憩してくれるということになります。これも飾ってるのと一緒で、たまにこのように寝てくれますんでね。これ寝てるのか死んでるのかよくわからないですが、こういう姿を見ることも可能です。
ぜひお楽しみいただければと思います。経験値と体力回復するので、ある程度空腹とかもですね、耐えれるということになりますので、ご活用いただければと思います。飛びネズミとかに肥料を持たしている時とか、そのまま置いておくにはちょうどいいかもしれない。ちなみに体力回復はありますが、食料値の回復はありませんので、餌箱範囲内には入れるようにしましょうね。以上です。続いてですね、洗浄作業台レベル64で開放となりまして、1000番で作成となります。必要素材がこちら。能力としてアイテムを入れて組み合わせれば、より需要に合ったアイテムが得れるとなっております。実際見ていきますね。こちら電力が必要となっておりまして、発電機で動いてくれます。起動させてみると、結合とリロールというものがあります。ここは翻訳されてません。まず結合について説明文としては、3つのアイテムを1つのアイテムに結合するというものになりまして、一番品質が高いものに対して 50%、それぞれ他の2種類に関して 25% ずつのクオリティを引き継ぐ可能性が出ます。例えばこのように同じ種類のものを入れていただきます。これ別の毛皮装備とか入れると結合できなくなってますし、同じメタルでも靴とかだと無理です。もちろんツールも無理です。鉄の鎧だったら鉄の鎧で揃えていただいて、明光原子ですね、結合します。このように明光が生まれると。これに関してはですね、かなり運次第なところもあるんですが、このように新たなものに結合し直すということが可能です。こっち側は失敗はありません。アイテムとしては取ります。続いてリロールに関して。リロールはですね、このようにアイテムを一つだけ入れます。そして必要アイテムを準備します。この場合、先ほどの結合で作ったアイテムは使えなくなっております。ということで素材を用意してきました。これでリロールをします。押していただくと確認が入って決定。これで同等の品質で再度ステータスのガチャをできるというものになっています。これに関しては再度リロールかけることができます。品質に合わせて必要素材は変わってきます。あとレッドエレメントシャードが必要になります。これは後ほどご紹介しますね。これに関してはですね、リスクがありまして、まず失敗する可能性がありまして、アイテムの品質が 20% 落ちます。こちらの機能としてはですね、ボブズトールテイルの修繕デスクの現物版だと思っていただければいいのかなと思います。以上です。続いて、クライオホスピタルレベル75で覚えれまして、テックレプリケーターでの作成となります。ここからはテックアイテムになります。必要素材はこちら。説明文としては、低温ポットを設置すると体力と食料値が回復し、気絶状態が終わり、時間の経過で経験値を得れ、作動にはテックパワーが必要となってます。通常の低温冷蔵庫は電気で動きますが、クライオホスピタルに関してはテックジェネレーターでの起動が必要となります。通常ポットに入れている場合もこのように体力の回復はあるんですが、クライオホスピタルに入れると尋常じゃないスピードで体力回復してくれます。プラスアルファで食料値の回復もしてくれるということになります。これは通常の食料値回復もあるんですが、もちろんダイオドンの食料値回復などにも利用は可能です。ただ体力回復ほどスピードは速くないので、そこだけご注意いただければと思います。あとは気絶状態が回復し、時間の経過で経験値の獲得できます。ちなみに低温冷蔵庫での回復は食料値回復なしで、体力回復はクライオポット入れてるのと同じ分だけになるので、単純にクライオポットの充電をするというだけのものになってます。クライオホスピタルに関してはさらに回復能力が追加されるというものになってます。
テック開通後の話にはなってきますが、結構便利なアイテムになってます。ただしですね、ストレージとしては8しかありませんので、ご注意いただければと思います。低温冷蔵庫プラスアルファで回復したいもの、ボス戦であったり洞窟攻略であったり使ってダメージを受けている子たちに関してホスピタルの方で回復させるという使用方法となります。続いて血液炉、これに関してはレベル同じく75で終えまして、テックレプリケーターでの作成となります。必要素材はこちら。起動はテックエネルギーが必要となりまして、能力がどんなアイテムでも修理ができます。さらに通常の耐久性を超えるアイテムを強化することができます。それとは別にですね、このようにレッドエレメント生成にも使うことができます。あと、レッドエレメントを不安定なエレメントに変換することも可能です。そして通常のエレメントを血液パックと融合してレッドエレメントに変えるということも可能です。その他レッドエレメントをダストにしたりシャードにしたりエレメントにしたりということの切り替えにも使えるというものになってます。その他入れていただいてオートリペアオンってしていただくと、修理する素材さえあれば自動で修理してくれます。これ入れるだけで修理がされます。これですね、修理を選ばなくても必要素材さえあれば勝手に修理をしてくれるという非常に有能なアイテムになってるんですけども、プラスアルファで先ほど説明があった通り、ここに表記されているような必要素材を集めてくればリファレンスアイテムというのが選べるようになりまして、押すとこのように作成時間はかかっていくんですが、プラスアルファで耐久値が増えました。品質、攻撃力が上がるわけではなく、あくまで耐久値の強化ということになるんですが、いいやつ見つけた時とかですね、強化しておくと長続きすることもできますし、血液炉作ってる段階でいろいろいいアイテムは手に入っていると思うんで、そちらの耐久力強化という利用が主になってくるかと思います。いいもので耐久力低いものってあったりしますんで、そういう時の強化に使っていただくといいのかなと思います。ちなみにオートリペアもオンオフできますし、まとめてオールリペアやオールリファレンスかけることも可能ではあります。オートリペアだけでも結構便利になりますね。以上です。続いてテックバンカー。これもレベル80で覚えまして、テックレプリケーターで作るということになります。必要素材はこちら。これはですね、モジュールを制作して設置して地下基地を作るというものになってます。空間を地下に作ってそこに建築をするというものになっているんですけども、これですね、まずテックジェネレーターの起動が必要になります。そしてその地形に合わせてですね、置ける場所が決まっておりますので、今ここだとこの5個ですね、階層がレイヤーとして9層あります。その地下で空いているところが設置できます。建造物のところに置いてるんで、このように1層の部分ぐらいしかないということになりますね。インベントリー開くと、このようにテックバンカーのモジュールを作成することができます。ここじゃあちょっとわかんないと思うので、この大地の方にも作ってみました。バージョンで見ていただくとどこに置けるかがわかるというものになってますね。ここも端っこあれなんですが、この辺りは空いてますね。この辺とか設置していくということになりますね。このように空間を作っていくと。適用すると設置されるということになります。で、決定ですね。緑になっているのが今設置されているモジュールということになります。耐久力を置いとくと減っていきますんで、テレポート2で飛ぶと中に入ります。暗いですけどね。こうするとさっき作った空間がね、できるというものになってますね。これでエリアを広げていっていろいろ建築をしていくということになります。ちなみに電気は外のジェネレーターから供給されているということになりますね。
あんまり設置してないんであれなんですが、これに関してはですね、モジュールが置ける場所をいろいろ考えないといけないので、いい感じに広がってるとこだったらいいんですが、こういう狭い感じで置いちゃうと大変ですね。ちなみに中からもこのようにモジュールが出せまして、中でも設定が可能です。出るときはここから出れますんでね。これがテックバンカーです。ちなみに中にアイテムを入れた状態でテックバンカー壊れると、建築された金庫はなくなってますけど、中身は一応出てきます。以上です。続いて、テックサイエンですね。これだけちょっと扱いが特別になっているようですが、テックエングラムになってます。作成はテックレプリケーター。動力にテックジェネレーターが必要となります。独自の光源で植物の成長を促進させることを可能とする装置ということになります。必要素材はこちら。これですね。設置に関しては、この土台にスナップしている場合と、この隣のにスナップしている場合とありますんで、見ていただいてですね、このように角度を調整すれば縦積みもスナップすることは可能です。ただし結構シビアですね。めんどくさい場合はスナップ外して上に置くことも可能ではあるので、はしごを使って綺麗に並べるというのも楽かもしれません。スナップした状態で上に積んでいくのは結構大変です。光はあるんですが、成長促進なだけでですね、上温室ないと温室効果乗りませんのでご注意ください。違いはですね、温室効果、通常の場合 300% が上限になるんですが、500% まで温室効果を乗せることができます。テックジェネレーターなくてもですね、一応動力なしになりますが、見た目は 500% で変わりません。あと、ボブズトールテイルのシャベルで成長率と収穫量を増やすことも可能です。もう一つ違うは、スロットが20になってますので、スロット10の菜園台よりも倍入れることが可能です。肥料の保管としてですね、もう一つ重要なところが、前回お伝えした肉の芽を生産するのは、このテック菜園がないと育てることができないので、かなり重要なアイテムとなってきます。ちなみに隣はただ 500% を得るために小スペースで無理やり温室効果を載せております。これに関してはですね、以前重ね建築の方でお伝えしておりますので、気になる方はそちらをご確認いただければと思います。以上です。ではですね、最後、ロストコロニーの建築物スキンに関してですね、こちらも追加されておりまして、このようにほぼ全ての建築物に設置することが可能です。まずはこの辺りですね、壁関係ですね。扉付きになっております。回転扉は普通の壁と見た目は変わりませんね。あと扉が自動扉になります。4枚壁にも設置できまして、こっちは見た目は普通の壁と変わりありません。あと柱関係、通常の柱、ハーフ、クォーターの壁がこういう感じになっておりますので、少しですね、通常の壁と異なっています。ここはちょっとデザイン考えないといけないところが出てきますね。あと柵関係。少し見た目変わりますが、傾斜の壁。天井がこういう感じになっておりまして、雪が上に詰まっちゃうんで、上に普通の天井を置いてます。なぜかセラードアだけね、雪が取れないということになってますが、こういう感じになってますね。下見た目こういう感じになっております。似た感じでございますね。セラードア立てるとこういう感じ。自動扉ではありません。あとはしごですね。あとこちらが屋根とスロープ階段となってます。あと螺旋階段もちゃんとあります。見た目は一緒ですね。この辺が三角関係の屋根ですね。あと土台。横向きはこういう感じになってます。土台もクォーターの土台と通常の土台で見た目変わってきます。柵土台と通常の支柱はこういう感じ。支柱に壁を置くとちょっとだけ支柱が出ます。あとセラードア、台と巨大ですね。こういう感じになってます。そして恐竜門と巨大恐竜門。デザインは基本的に一緒ですね。これ注意しないといけないのはこの部分ですね。当たり判定はないんですが、見た目上頭が出ます。
通常の恐竜門だとぴったしはまっているんですけども、月につけた場合ですね、この頭出ている部分がですね、貫通することになりますんで、月に使う場合はこの辺りご注意いただければと思います。巨大の方も一緒ですね。丸い突出している部分は当たり判定ないんですけどね、見た目だけ出ていることになりますので、デザイン性ご注意いただければと思います。以上がロストコロニーの建築物スキンということになります。はい、ではいかがでしたでしょうか。本日はですね、ロストコロニーの新アイテムを徹底解説していきました。少しでも参考になれば幸いです。個人的にはですね、ペットスタンドと医療スタンドはかなり画期的なのではないかなと思っている次第でございます。可愛いペットたちを飾れる部分もありますし、医療スタンドはかなりの効果を持たすことができるんではないでしょうか。クライオホスピタルに関してもですね、テック技術になってからなんですが、かなり有効的に使っていけるのではないでしょうか。自分ダイオードン使わないんで、あんまり食料値の回復はないんですが、強化した後ですね、体力回復が爆速に回復できるのはかなり大きいかと思いますし、ボス戦の準備とかでもね、結構使えるんじゃないですかね。あとボス戦周回する時も結構いいかもしれないですね。また新生物であったりですね、いろいろ要素が増えている部分もありますので、その辺も今後お伝えしていこうかと思いますので、ぜひチャンネル登録してお待ちいただければと思います。では本日は以上となります。アークについて困ったことがあれば、ここのチャンネルに来れば解決できるチャンネルを目指して頑張っておりますので、ぜひ高評価、チャンネル登録よろしくお願いいたします。応援したいよっていう方はメンバー登録もよろしくお願いいたします。その他 Twitter や Discord などアークに関わる情報発信、コミュニティなども行っておりますので、詳しくは説明欄ご確認いただければと思います。また次回お会いいたしましょう。バイバイ。